裏がモンスターショット 80S です。当たったのにね、今ね。めっちゃ当たるな。よし来た、よし来た。よいしょ、来たよ。よいしょ。リリースします。環状でリーフに移動してきました。いやー、エッジはちょっと荒れてて危ないので安全なところ打っていこうと思います。これはバーでいきます。
やばいね、荒いね。